これね、購入しようと思いました。この耳にかけるタイプ、これなんか気になります。こんにちは、ヘアメイク職人バケコです。今日は40歳からの首ケアやっていきたいと思います。このチャンネルでは40代50代以上の悩みをヘアメイクで解決しています。チャンネル登録よろしくお願いします。首に年齢が出るのよっていうね、あるじゃないですか。はい、私も漏れなくネックレスが1個2個この辺にも3個ね、ネックレスがついておりますよ。これね、消えるんかどうかはまあ別として、やっぱりこれ何もしないでいるとどんどん増えていくと思うんでね、これやっぱりちょっとケアしなきゃいけないじゃないですか。皆さんどうしてますか？皆さんね、多分ね、どんなにズボラな人でも、私がやってんだから多分ね、化粧水して、まあ、ちょっとクリームとか、ね、乳液とかの残りは必ずこの辺に伸ばしますっていう人多いと思うんですよ。それはやってる。じゃあ なんかでもやれ、他にやれることあるんですかってことだと思うんで、ちょっとですね、今私がいろんな人から聞いてやっていることを皆さんにお伝えしていきたいと思います。今ね、私ね、首にですね、ネックウォーマー的なものをつけて寝てるんですよ。これ綿でできてます。綿、ちゃんと夜洗顔して首のケアをした後にこれをつけてこうやって寝てます。で、朝起きたらだいたいこんな感じになってるけど、まあでもタオル巻いて寝たと思えばこれぐらいだったらいいんじゃないですか。でもね、これ綿なんですよ。で、結構首にフィットしてくれるんですけど、今ねちょっとあったかくなってきたので、朝起きたらちょっとその辺に脱ぎ捨てられてます。はい、あ、ない、どこにっていう感じになってます。はい、ちょっとね、やっぱりあったかい。だから冬は全然これですごく気持ちよく寝れました。はい、いい感じです。で、これで、高子さんがね、高子さんの私物。こちらはシルク。はい。これね、これはちょっとね、涼しい。これ涼しい。だから今の季節とかあったかい時はこれいいかも。ただしやっぱりこれもこうちょっとね、緩いんですよね。これでもうちょっとピッてするものがあったらいいな。でもピッてなるとやっぱり熱くなるのかな。だからその辺の兼ね合い難しいです。まあこれぐらいだったらいいか。ね、ネックレスはカバーできてますね。うん、こんな感じ。はい。でもなんかなんとなく本当だったら私はここまで欲しいなと思うわけですよ。そこでこのようなものも、これも高子さんの私物。これはなんとここに穴がありまして、ここに耳にねかけてこうやって。だから顔もこう保湿カバーしながら寝るわけですよ。これだったら外れなくてくるくるなんないしいいんじゃないかって思うんですけど、ここただね、ちょっとここに密着しない感じがする。で、これがいいのか悪いのかは果たしてちょっと私には不明。つけて寝てみてちょっと確認したいかなって感じがする。だけど高子さん曰くこれどっかに行っちゃってるらしいです。やっぱり鬱陶しいんだろうね。で、私ね、思ったの、こうやって寝たらいいんじゃないかなと思う。これだったら息苦しくないし、首もちょっとこういう風にするし、ここは伸びちゃうと思うけど、これどうなんかなと思ってね。これでもやっぱりどっか行っちゃうかな。うん、こんな感じで、これも私ちょっとこれね、購入しようと思いました。この耳にかけるタイプ、これなんか気になります。これすごく 薄手なので涼しいです。だから夏とかいいと思います。はいですね。うん、こんなのがあるのでこういうのを使ったりしてます。でね、こちらはね、美容液なんですが、これはサロンメンバーさんからご愛用のものをね、ちょっと紹介していただいて、これいいですよって言ってで使ってみたりしてます。キューピーのキュートピアピュアヒアルロン酸原液、美容液です。これすごいねっとりしてて、私はとても好きな感じの美容液です。あのね、割とこうすごいこうぬるってするんですけど、こう浸透して最後にちょっとこうペタペタする感じで、うん、いい感じで、ちょっとつけてみます。はい、ビヨン、今糸引いたの分かりました？ちょっとビヨン、こう分かります？なんかすごい、これすっごい伸びるので、化粧水とかをした後顔
あのワンプッシュで顔向いて首もちょっとビャーって伸ばしちゃったりしてます私はね。これ結構ねスーッと入ります、スーッと。でね、私実は 2,3 日前から首にもローションパックをし始めました。顔をやりながら首にもやってるんですが、首にやるのはちょっとね長めのこういうカット目をピッとここに貼ってね、サランラップ巻くんですけど、まあ大変、巻くのが必ずこの辺はまあ大惨事、びちゃびちゃになります、漏れなく。まあ一緒にちょっと首もローションパックをやって皆さん見といてください。私のこのね老化と追っかけっこだとは思うので、なかなか消えるには至らないとは思うけど、でも学園メンバーででも首のシワが薄くなってきたっていう人がいたんですよ、ローションパックしてて。実はそれで私やることにしたんです。今までやってこなかった顔しかやってなかったから、じゃあやってみるよ私もと思って。またなかなかね時間に余裕がないと大変だとは思いますが、でも頑張ってちょっとやってみようかなと思います。またネック用のなんかこの美容液いいよ、クリームいいよっていうのがあったらぜひ情報お待ちしております。コメントいただけたら嬉しいです。ではバイバーイ。